よしくん拍手してからせーのパチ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 上手になったね、よしくんね。よしくん。パチパチしてごらん。パチパチしてごらん。じゃあパパの方見てみようか。うん。ね、せーの。よしくん、パチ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 。いやか。いや上手だね、よしくん。よしくん、パチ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 。よしくん、パチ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 。よしくん、こっち向いてごらん。パチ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 。いやかわいいよちくん。